芸術学専攻では理論と実技の双方を学び、美的感性と理論的思考力の育成を教育の柱としています。芸術理論や美術史研究に多彩な語学学習を連動させ、考察力、文章力を養います。他大学に比べて豊富な実技の実習を生かし、素材、技法、そして造形に対する理解を深めます。文化財調査や企画展開催などの実践を通して、幅広く芸術の現場で活躍する人材の育成を目指しています。特に工芸史及び工芸論に重点を置いた教育研究は、伝統工芸が盛んな金沢ならではの特色であり、全国レベルでも貴重な存在です。卒業後は美術館、博物館の学芸員、教員、研究者、自治体や企業の文化行政、文化事業職、美術評論家、出版関係者として活躍しています。